入无？来，饮一口水。太公，什么？你是客家人，我是河洛人。讲起来，嘛有客家的血统啦。我袂晓讲，讲起来咱是缘分，大家有缘。哎呀，你也没读到，实在有眼啊！太公，迄真得惨，真得惨。真得惨，不会啦，莫安尼讲。我姓罗，单名一个字，好，来佛。是讲，你是安怎会来遮的？因是安怎对你的？对我呀，毋知，记着讲，迄作为分子，若讲来迄神兽中，从你祠堂蓝天以来，这咯，记着阿本的汹涌的，毋是理由啊。你甲我相像，我受到无妄之灾，因甲我掠来遮，前问就问一寡我毋捌发生过的代志，已经几落工了，到即马，拢无要甲我确定当时要审问。迄本人天高，个颜亮啥偏衰啊！阿本的，很下翅膀树，亚今日来，爱真犯相，推引爱个身片。行年48的，23岁辞了医院出来做医生，老爷杀非祖先，偏强得到4年的称许，年穷天佑财神福。我多甘露是心田，饥渴满腔力气，小贩兄弟父兄连。这是我头一摆听到有人用客家话来念我的诗，真正趣味，真趣味。原来你先生啊，难怪人阿个肯用写的物件暗文。先生，对，医生会当医病，啊，毋过写这物件，煞毋知影我都创啥。受到压迫，
我煞无法度堂堂正正去甲伊对抗。做一个文人啊，伊有才调用伊的文字去表达伊的情绪，安尼算讲心满意足。一般的人，无法度用文字来写分，敢来当比咧黑暗的所在，掠酒糟。讲起来，真是靠路用啦，吼。真见让阿哥动枪，歹势，讲伤济啊，实在真见笑。袂啦，来泰国无偷摊啊。虽然讲好落法俺唔系全部就谈意思，不过下一文章俺看得出来，天初对遐个太师台感觉真悲哀哦。看录线的话，我听说咱个遐个文章。我影响后台啊！你讲后代，我当然嘛非常希望后代会当看到我的文章，因为我都理解。咱伫个历史命运内底的无奈，毋茫有一天，台湾落在咱台湾人的手内，互台湾人家己创造家己的文明。ちょうどよかった本田君。彼女に伝えてくれたまえ。どのような人間が反乱分子として起訴され死刑になるか。本田さん。いえ、法律もわからないで警察官などできるか。社会主義者、共産主義者、農民組織者、国家転覆を図る者はすべて治安維持法により死刑に処す。治安維持法わかりません。トコさんはただの農民です。どうして左翼反乱分でわかるでしょうか。我々の調査によれば、お前の夫は反乱分子であり、お前の義理の弟も同じだ。ならばお前自身も無関係とは言わせんぞ。所長さん、無実です。私たちは左翼なんかじゃありません。ではどうして大門はお前たちの借金返済を手伝った。お前の夫に協力して診療所を開いたのは何だ。待ってください。彼女は左翼なんかではありません。私が保証します。保証だと？何をもって保証とする？言え！言えないだろう。それともお前も同罪か？私は天皇陛下に忠誠を尽くしております。大日本帝国存亡を担っていると、そう自負しております。そ
そうか。ならばいい機会だ。お前の大日本帝国への忠誠心とやらを見せてもらおうではないか。それにこの女が反乱分子じゃないと証明する機会も与える。正直な話さえすれば解放してやる。もし話さなければお前が執行しろ。そうすればお前の大日本帝国への忠誠心を認めてやろうではないか。こんなことをして一体何になるって言うんですか。無実の人を殺してしまったら一体どうするんですか。若者め、本物の左翼分子を逃したらお前に責任が取れんのか。最後にもう一度だけ聞く。もう泡どこにいる。知りません。本当に知りません。やれ。知らない。やれ。本当に知りません。本当に知りません。やれ。本田さん、もう。Pardon. Moi. Ngài mùa hè con Xien đi khỏiビリゾンへ。なぜ言うことを聞かなかった。よしこさん、すまない。よしこさん、すまない。報告します。反乱物資の4番を逮捕しました。反乱名簿を押収し、現在処理連行中です。本当か。はい本人と確認したんだろう。はい、間違いありません。私がこれで逮捕しました。よくやった。後であの女を話してやれ。待ちわびた客人だ。名簿を移し急いで州長に送れ。はい。いや、先に電話で報告しておこう。応援をよこしてもらう。急がなくては。よしこさん、すいません。助けてあげられなかった。すいません。什么事情啊？公安，什么什么事情？用俺都注意。もうこむねえら。拜托，もうこむね。你们俺公安喂。对不起，对不起，ニャクオ。对不起，よしこさん。よしこ。
小凤用的。杜黑，哪一个没做？杜黑亚麻变哪一个？佢变哪一个？小凤顶来，不你总无搞。我呢？木神，耶稣教头替伊，伊会请求伊唔会好，哎哟，说说服伊，所以现在无好救的啊，行没上唔可以，要降死的啦。兄弟，阿妹。唔会痛，唔会哭诶，唔会痛，唔会哭，记错咧，记错咧。师傅，师傅，我恐怕等你表演。总不可，总不可。好，
那这位，那一就睡了啊。师傅。放生好诶。加油！厉害了！就白动。你过辛苦度，昨天规则都给你。眼目。什么功法？玉凤什么功法好吗？功法。咱们是。叶夫，弟啊，拜托唔好咁快好冇？师傅，茶妹，哥，给你堵啦！师傅，娘哎，师傅，用快老婆。没安江梦，没记住头背，头背，谁梦？停止。
台北，要去台北。对了，什么？真认真什么？来，下带跳去基辅，跳体来，你出来去看看那有个犯法的事件。不过，我做安尼咁好，你竟然是唔起讲的，做乜嘅做起讲的？一大杯，书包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 。什么？所以爱不错。快点！海劳顿，这个做在改变，改变沙菲，改变台湾，改变日本。什么？报复！报复！老给掉自己！操！老给掉自己！哥，你怎么？哥，老给丢自己，怎么的了？哥，我係醫生，我以台灣人嘅票，還有心，也沒有放希望啊！講真嘅我去，沒愛去。
这个黑暗充满的土地，有两个被时代母亲所放杀的孩童，因两人来历有寡不明，唔知影是追袂转来母亲的厝内，家己离家出走，也是无受后母的教示，互人赶出来情人囝。哥，也歹，形容来。因两人唔知徛的是啥物所在，也唔知啥物是方向，唔知所徛的地面敢有稳固，也唔知所徛的四周围敢有危险，因为一片暗乌，目睭已经失去作用。因两人已经袂记哩一切，心内无怀抱囝兄，也无希求为安，只有一种直觉该支配的前进。希望唔得比来会拄着伊十好的事态，无枪阿拍，遐个年代强弱，3年无女，4年无土，沐浴无仆，工人无错。お、新徳さん、こんな夜中にサトウキビなんか持って何やってる？また兵糧でもせえってことか？お、北西の敵討ちか。させてやろう。よし、かかってこい。まあサトウキビで人なんか殺せんがな。バカ野郎。この死ぬの鎖の目が。ああ、いいかいいかい。ああ。よし、やっぱね。なんだ、貴様。やめろ、バカ野郎。バカ野郎、マンション。病院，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 下不不。本田さんの警官人生もこれで終わったな。警官になるには山賀所長のような強さがなければダメだよ。そうだろ？おい、誰だ？誰かいるのか？ああ、誰だお前？あ
何をやっている。所長、警告いたします。本田はどうした。本田ですか。あいつはきっと宿舎で懺悔でもしておるんでしょう。頑張れよ。国家は君のような人間がいてこそ強くなれる。本田のようにはなるな。決して大気にはなれない。はい、その通りでございます。何をする。回大家陶公陶。お前は一体何様だ。秦代长。さすがにこれで死んだだろう。おい長、見てこい。何をされる。後ろを追い出せ。行け。什么？屌娘戏还不能出来，让俺戏出来呀！
达，宏达！我敢好心的，因为小凤怎会死？真的是，这声音无限哪个本意啊？乃亲你的。你本意，为了骗台湾人，我嘅规划都讲出来；为了欺负台湾人，我嘅事情都做出来。乃弟，日本人老台湾人无强样啊，不过乃千三万。乃上会好好照顾亚比家人，本大家做得各行各业呢咧。故说，两个可以生活，可以活动，乃怎么起的？错，我爱着文明金钱，我爱着我。我爱着美神之前讲爱着欧洲，我爱着心爱天凤之前讲爱着迷信。好你嘞，你爱着的，你爱着的。根本に記録嘅相当不公平啊！前年通過了，朱丹尼夫殺到當部，佢已經展開調查嘅，欠農民嘅錢，應該錢也出唔下來嘅。安尼正义的，金田さん。私が日本人を代表して謝ることはできない。最後の願いを聞いてくれないか？君たちに謝罪する最後の機会を与えてくれないか？解釈を。今天，我为你应该，你都给我的中道。
过，俺唔知迄咩人生唔所时代，俺哋有梦想，都冇办法。爱同披风，总很向定也梦想前进。小凤讲，也深度，总定几十多几年，爱本夜梦。其实俺梦想真简单，总係唔少錢，唔少事，安尼就來。我本來對日本人所有冇公平嘅對待。就准做迄公交民的社团，故说，俺梦定有一年做得更多公平。不过，也会发现，俺竟然。连是非都冇办法争气，我想起东桥之前，经验定的艺术史，后门就有拼明显。人中马牛，演气肉，无声不恨，必付出。替观众做他年有，真正，俺都是用毛片警察。啥次都懂事哈。俺也看唔到，未来的大时代，唔过俺希望。好好讲嘢，老后台讲，俺也台人的悲哀，老太，第三。水村，恁知？